一人でも話して学ぶ英会話。人見知りでもこれならいける。57577の31文字でデジタルに関する単価を読むデジタル教室単価部です。英語を独学で勉強している人は多いですよね。しかし、独学では英単語を覚えて、テキストを読んで文法を覚えるといった座学になります。最近では、YouTube などの動画配信サービスを活用して、映像で英語を学ぶこともできるようになりましたから、一昔前までよりも英語を学ぶことが簡単になりました。でも、それだけでは英語を読み書きできるようになるだけです。英語でのコミュニケーションになると、途端にたどたどしくなってしまうんですよね。英会話のために英会話教室に通う人もいるんですが、教室へ通う時間を確保できなかったり、そもそも人見知りでしっかりと話せる自信がないので、恥ずかしいと感じてしまうかもしれません。そんな人には、スピークというアプリがおすすめです。いつでもどこでも自分の英語力を気にすることなく、AI と英会話ができるんです。日本人の発音に最適化された音声認識は正確で対応も早く、まるで本当の人間と話してるような感覚です。もちろん不自然な表現や文法のミスなどもフィードバックしてくれます。そして提供されているコンテンツはロサンゼルスのスタジオで作成されていますので、100% ネイティブなんです。AI の力で、独学でもしっかりとした英会話を身につけられるようになりますよ。今回の単価は、画像付きでインスタグラムやツイッターにも投稿しています。また、デジタル教室では、アプリやパソコンの使い方などの情報をウェブサイトや YouTube、ポッドキャストで配信していますので、概要欄からアクセスしてみてください。デジタル教室、単価部でした。